よりいい子がいるはずないのに、愛されたい愛されたい、垢抜けてリベンジ、沼らせたい沼らせたい、よそ見できないぐらい、笑顔怒った顔なき顔も飽きるから、愛されたい私を君の彼女にしてみない？私を彼女にしてみたら結構楽しいと思うよ。お互いの呼び方決めたり半分こし